皆様こんにちは。リビングライフの時間です。今日は詩編の63編1節から11節、苦難の荒野でも賛美すべき主の恵みというタイトルです。詩編63編1節から11節。神よ、あなたは私の神、私はあなたを切に求めます。水のない砂漠の衰え果てた地で、私の魂はあなたに渇き、私の身もあなたを慕って気を失うばかりです。私はあなたの力と栄光を見るために、こうして聖女であなたを仰ぎ見ています。あなたの恵みは命にも勝るゆえ、私の唇はあなたを賛美します。それゆえ私は生きている限りあなたを褒めたたえ、あなたの御名により両手を挙げて祈ります。私の魂が死亡と罪に満ち足りるかのように、私の唇は喜びにあふれて賛美します。ああ、私は床の上であなたを思い出し、夜更けて私はあなたを思います。あなたは私の助けでした。三つ葉の陰で私は喜び歌います。私の魂はあなたにすがり、あなたの右の手は私を支えてくださいます。しかし私の命を求める者らは滅んでしまい、地の深いところに行くでしょう。彼らは剣の力に渡され、狐の餌食となるのです。しかし王は神にあって喜び、神にかけて誓う者は皆誇ります。偽りを言う者の口は封じられるからです。今日私の心に印象付けられた御言葉は1節と6節です。1節、神よ、あなたは私の神、私はあなたを切に求めます。水のない砂漠の衰え果てた地で、私の魂はあなたに渇き、私の身もあなたを慕って気を失うばかりです。6節、ああ、私は床の上であなたを思い出し、夜更けて私はあなたを思います。特にこの1節後半部分です。私の魂はあなたに渇き、私の身もあなたを慕って気を失うばかりです。皆さんいかがでしょうか。主を慕って気を失ったことがございますか。私はないのです。ダビデの主に対する愛情というものをここから読み取ることができるのですが、私も決して主を愛していないわけではございません。愛しております。しかしながらダビデのように、あなたに渇き、私の身もあなたを慕って気を失うばかりですというような体験が実はございません。ああ、私は床の上であなたを思い出し、夜更けて私はあなたを思います。朝目覚めた時にもうすぐに主のことを思い、そして夜も更け眠る前間際まで主のことを思う、またその時に思い起こす、そのような信仰者になりたいと思いますけれども、今までの経験の中で私は主を慕って気を失ったことは一度もございません。まあ家内と結婚する時もそんなに大恋愛をしたわけではないのです。
お互いに教会、同じ教会でしたから知り合っておりましたし、長い間友達関係でした、まさか結婚する相手だとは分からずに、その時をですね、長い時を友達として過ごしました。実際にお互い主に結婚の相手を祈るようになってからでもですね、そんなに気を失うほどもう会えないと困るというようなことはなかったんですね。毎週教会に行けばだいたい顔を見れましたし、会うことできましたから、まあ、そういう意味では毎日主に祈ってるから気絶することがないのかなとも思いますが、でもそういうことではなくて、本当に心から主を求めているかどうかということを主は探ってくださっているのではないかなと思います。毎日の生活の中で主に出会うということをどのように捉えていらっしゃいますか。私が主と出会うということを思ったときに思いつくのは、主の前に祈り、また御言葉を読み黙想すること。しかしそれが実は形式的になってないだろうかということが今朝問われているように思います。漫然と祈っていたり、御言葉を読むということは読んでいますが、しかしその御言葉に聞くというところに意識が欠けていたり、毎日のその日課をこなすことが中心になっていて、人との本当に命の交わりがなされていなかったり、そのように自分自身を振り返った時に気づきが与えられました。朝一番に読んだ御言葉をその日寝る前に思い出すことがあるか、その日一日を振り返った時にその御言葉を生き生きと思い出しているか、実はそういう日が実に少ないということに気づきました。ただ自分の日課をこなして終わっていることが多いのではないかな。妻との会話で時々揉めることがあります。私の妻に語りかける言葉が非常に業務的であったり実務的であったり、命を通わそうとしていないことが原因なんです。家内はよくしゃべります。一日あったこと、いろんなことをその感情も含めてこう思った、感じたっていうことを話してくれるのですが、私どうも苦手でそのように話せてないんですね。それでよくトラブルになるんですけど、それは彼女にとってみたら心が分かち合われてないので寂しい、また悲しいというふうに捉えているわけですね。私はそういうことが分かっていても、なかなかこう自分で自分の心を打ち明けて命を通わそうということが苦手なのです、まあ、努力はしております。もっともっとそういうことができていったらいいなと思うのですが、結局それが人の関係の中でもあるな。目に見える兄弟を愛せないで目に見えない主を愛すことができないように、目に見えるパートナーにできないことを人の関係の中で、するというのはなかなか難しいものがあります。主を求めて気を失う必要はないのですけれども、でもそれぐらい本当に純粋に主を求めることが必要だということを主は私に語っていてくださいます。もし人の関係が業務的なもので、
その日その日の日課をこなしているだけだとしたら、やはり主はそのことを悲しまれるでしょう。私はそのような自分自身を今知るときに、やはりそこに本当にまた主の助けを必要とします。だから主を助けてくださいと祈りを深めていこうと思います。私は牧師として主の御言葉を取り継ぐものであるからこそ、やはりそこをもっともっと追求したい、もっともっと主と命の交流を豊かにしたい、そのように改めて思います。しっかりとこの御言葉に根ざして、朝に夕にその御言葉を思い出して、思い起こして生活をしていこう、そう決心いたします。皆様は主との交わりが、あなたの祈りが、また御言葉を読むこと、それが形式的になっていませんか。皆様の上に祝福があるようにお祈りします。天のお父様、あなたの皆をあがめます。日々の主との交わりが形式的なものにもし陥ってたとしたら、そのことに気づきを与えてください。また気づかせてくださって心から感謝します。主は生きておられます。生きておられる主と命の交流をますます豊かにしていくことができるように、聖霊様助けてください。あなたの御言葉の光を私たちがしっかりとキャッチすることができるように、聖霊様の細き御声をしっかり聞くことができるように、お一人お一人の主との交わりの時間を主ご自身が祝福してくださいますように心からお願いいたします。尊きイエスキリストの御名によってお祈りします。アーメン。